世界のお姉さま、お嬢さま、おはようございます。ひなです。朝一某所で活動を終えて京都に帰るまでのお気に入りの通過地点でランチすることにしました。ルクア大阪さんは雑貨や美容品、サンリオ直営店はもちろん飲食店も充実していて、たびたびブラブラしています。羊肉の北摂スパイス研究所さんに続いて気になっていたのはメルカリストランティーノというワインをセールスポイントにされているのかな、イタリアンのお店です。ハーフピザ気になっていたんです。ルクア大阪さんの地下1階バルチカはこういう異国情緒漂うごちゃごちゃとしたお買い物ゾーンも可愛くないですか。そして早くもクリスマス一色に染まりつつあります。海外のクリスマスってこういう雰囲気でしょうね、といった日本人からのイメージなんですけれども、そしてこれ気になるプッシュって書いてあるボタンを押すと、おそらくこのクッキーたち中で回ってくれるんですよ。それには気づかず私は素直に動画を撮ってしまいました。ウサギとクマのクッキー可愛い、お取り扱いあったら欲しいです。そしてお買い物ゾーンさらに進んでいきまして、すると目当てのメルカリストランティーノ様に到着します。ハーフのピザとっても気になっていました。手作りといった雰囲気を感じます。キッチン大きかったんですよ。クワトロフォルマッチだったりとか、エビとルッコラのピザだったりとか、今回はお洋服が汚れるとまずいものを着ていたのでホワイトソースをメインに選ぶことに決めておりました。でもこのトマトベースのピザもとっても美味しそうですよね。そしてこのちょい飲み、昼飲み、美味しそうです。ヨーロッパの市場を彷彿とするお買い物ゾーンを見渡せる客席はどこかこちらも異国情緒がありました。そして席に着きました。さっき朝一で某所で活動があってと話していた時のいただいたチョコレートパウンドケーキです。しっとりしていてくるみが入っていてとっても美味しかったです。同じ現場に時間差で入っていかれたいつものお兄様からすれ違いざまに無言で、なかなか面白いシチュエーションでいただきましてシュールでしたが、お味は安定の美味しさでした。ごちそうさまです。はい、念願のハーフピザが届きました。今回頼んだのはトリュフフンギとクワトロフォルマッチです。フンギって何と調べたところ、イタリア語でキノコの総称とのことです。皆様ご存知でしたか？私は知りませんでした。ではでは早速いただいております。メルカリストランティーノ様でのメニューの注文はランチだと最近よく取り入れられている QR コードの読み取り形式でした。そしてちょい飲み、昼飲み系だと店員さんをお呼びしての口頭での注文です。昼飲みも美味しそうでした。お酒とお茶ならお茶を選ぶ性分の私なので、ランチについているドリンクがこの後届きます。何度か通りかかっては気になっていたこのメルカリストランティーノさんのピザは手作りといった生地と、そして惜しみなく使われた具材に大満足感を得られました。マルゲリータやエビとルッコラのピザも気になったので、今度汚しても大丈夫なお洋服で行った時はまた挑戦したいです。トリュフフンギはキノコが香ってとっても美味しかったです。秋の実りを感じたい、最近キノコにもハマっています。でベースそのものはクワトロフォルマッチの方が私は好みでした。チーズコテコテに見えるんですけれども、このクワトロフォルマッチ、そちらの方が実は舌触りがさっぱりしていました。トリュフフンギの方は意外とコテコテしていたんですよ。味付けに気合が入りすぎていらっしゃる印象というか、お酒を飲まれる方にはもちろんすごく合うと思います。そう、おつまみっていう、おつまみといった雰囲気だったんです。でもこのクワトロフォルマッチ、ゴルゴンゾーラチーズが絶品、美味しすぎて倒れてしまうかと思ったのです。惜しみなく青カビさんが入っていました。ということで青カビさんが香っていて、すっごいチーズ好きはほんと昇天します。桃江渚ちゃんならおかわりすると思います。あとはホワイトチェダーチーズがコクを作っていて、もう一種類はモッツァレラかな、ゴルゴンゾーラが存在感を放ちすぎていてとにかく目立っていました。ゴルゴンゾーラ私は好きなのでとっても美味しかったです。そしてラストの1枚、こちらのクワトロフォルマッチはラストの1枚は蜂蜜をかけて味変しました。ハーフピザなだけに1枚で2つの味を楽しめるだけでも贅沢なのに、実質蜂蜜までついてデザートまでついていました。あ、で肝心の生地ですが、もう香ばしくてパリパリでした。もっちりでした。内側はパリ、外側はもっちり、あくまで具材が主役といった言いながら、ちゃんと外側が生地も美味しいんだよと囁いてきます。焼き窯があるのかな。こちらキッチンが大きかったのと、オーダーしてから運ばれてくる
までの時間が長めだったことから焼き釜はあると想定します。もう喧騒した街中で美味しい手作りピザを召し上がりたい方はメルカリストランティーノ様へぜひ行かれてみてください。最近ゆるい外出動画を撮っていなかったなと気づいて思いつきでゆるいものを今回撮ってみています。尺が長めなのでいろいろ語れたらなと。なお今回の動画ではお食事の後に作業映像も流します。そろそろ手帳を選ばれる時期だと思うので2024年までにはまだまだ期間がありますが参考になればと早めに手帳作業や手帳についてをお話ししたいと考えています当チャンネル。それはまた別の動画になりますので最近その準備もしていてこの日もせっせと手帳動画のために準備を進めていました。ところでジル・スチュアート様のクリスマスコフレ第2弾11月10日発売のやつです。予約を考えられていらっしゃった方は無事予約されましたか？私誕生日動画の編集したりしているうちにいざ落ち着いて予約期間中に予約行ったら予約完売されていたんですよ。もうそんなことあるというのは若干危惧もしていたんですけれどもまさかその危惧が現実になってしまいました。もしかしたら転売屋さんからポッチリするかもしれませんがまあジル・スチュアート様は可愛いコスメをどんどん世に送り出されていますからこれがラストではないです。また次頑張ります。あーでも年末ですね。まだ11月っていうのは年末ではないかもしれないんですけれども一時期当チャンネル動画のネタが時間がないないと言っていたんですけれどもそのため更新が虚無になってしまいましたが私今年の2023年の手帳を見返しますと撮りたいと書いていた動画はかなりストックが残っていたんです。メイクだけでもたくさんストックが残っていました。撮影したいメイク動画なので語りたいことも実はそれなりにあったんですよね。なんで虚無になったんでしょうか。やはり8月に風邪をひいたのが大きな打撃でした。今年は精神論って慎重にならないと不快を覚える方は覚えるじゃないですか。なかなか語りたくても勇気出せないし出す時はしっかり下書き用意と肩に力が入ってしまって語りたいストックはあるのに踏み出せませんでしたが今年のバースデー動画で少し出していたじゃないですか。ご覧になってくださった方はご存知かもしれませんがなかなか精神論好評とお目受けしました。ありがとうございます。温かいです。 YouTube さん優しい世界です。というわけでマインド語りはこれからストック消化していきたいです。今後マインドというかファッションを語るというのもやりたい中にあって私の中では例えばどういうものかというとロリータ夢川ガーリーのボーダー違いってとかロリータ対ギャルとか装う意味とはとか学術的に異性層はこう考えられているとかプチプラ定番メーカーの違いってとかメイクの話とかネタはありますね。たくさんそういえば先日職場でジェンダーフリーの話をしていました。その方深いと思うことをおっしゃっていたのでついここで話したくなりました。ちょっと聞いてください。女性だから男性だから中性だからこうあれと決めつけることへの異常性にようやく最近世の中が気づき始めたじゃないですか。でもそれってご高齢の方々にまではまだ浸透していないんです。そんなご高齢の方々と話す機会があったとしてジェンダー的なパワハラ発言をされたとしておかしい世の中について来られていないと指摘するのも今度はそれこちらのパワハラになってしまうのではないかとその方をおっしゃっていたんです。確かにその方は男性でそれでいてスキンケアやアクセサリーが好きな方でジェンダーフリーの恩恵は感じているけどでもそう思うんですといったニュアンスでした。ご高齢の方々や世の中について来られていない方々にもその方々の正論があってその方々の正論と令和の私たちの正論ってどっちが重いどっちが軽いはないんですもんね。令和の人たちはその方々にとやかく言ってはいけませんしその方々も令和の人たちにとやかく言ってはいけないんだなと。ライフスタイルに関しては私は昔から認めてほしいとは思わないんです。理解して認められるよりも放置されている方が優しさになることも時にはあると思いませんか。例えばですよスポーツ観戦が好きな方がいたとします。その方と私がお友達だったとしてそういう方と私が友達になったとしてその方のご趣味を理解するために一緒にスポーツ観戦行ったとしてもルールもわからないのにあの選手もっと走ればいいのにとかみんな頑張ってるね負けても参加したことに意味があるよとか言っている私は本当にその方のご趣味に寄り添えているのでしょうか。
ジェンダーフリーやライフスタイルもそういうことなんですよ。放置は無関心とは違って、優しさだったり好意の場合にも使えます。とはいえ、私もパワハラ発言にはいい思い出がありませんから、今語ったのは理想に過ぎません。人間って気を抜くと自分を正しいと思ってしまうよね、という話でした。食事していた時のことを振り返りながら語ろうと思っていたことを語り尽くしてしまいました。さてどうしたものか。そう、ハーフピザは本当に美味しいです。美味しかったです。そしてこの食べ方は多分絶対に食べ方が違うと思うんですけれども、ピザって本場の方どうやって召し上がられるんでしょうか。インド料理だったりチベット料理だったり、チベットじゃない、インド料理とかネパール料理だったりとかは手で召し上がるということですが、イタリアンって難しいでしょうね。ピザって一般的に手で召し上がっているイメージでありますが、フォークとナイフが置いてあったからやっぱフォークとナイフ使ってもいいんだよね。でも汚れたら嫌なお洋服の時ってフォークとナイフ本当に役立ちます。こうやってね、全く触らずに。でも耳はちぎった方が食べやすかったので耳だけは手でちぎりました。本当に美味しいです。でも皆様、秋の実り何がお好きですかという話をちょっと前のおうち動画でもしていましたが、芋栗南京は定番ですよね。その時私リンゴイチジクが好きという話をしていましたが、おかずだと今年キノコが美味しいです。実は近所に美味しい天ぷら屋さんの店を発見しまして、最近母と割と行くんですけれども、そちらの天ぷら屋さんでもキノコの天ぷらを期間限定で出されていて、美味しさに感動して、思えば2023年の私のキノコ好きはその天ぷら屋さんがきっかけだったかもしれません。大阪梅田にも何店舗かチェーン店がありますので、行こうと思えば行けるんですよね、大阪でも。でもあえて京都にもある店に大阪で行く必要もないということで、大阪行った時はもう最近もっぱらルクア大阪の地下をブラブラしていますが、ちょっとこの日違うところで撮影したいなというのもあって、別のグランフロント大阪さんに行ったんですね。そしたら芋屋金次郎さんの直営店を見つけてしまったんですよ。いちごコーティングのしてある芋けんぴが美味しい店、あそこは通販でしか買えないと思ったので、こんなに近くに見つけてしまうなんてとっても嬉しくて、早速母に報告しました。また芋屋金次郎さんは再登場すると思います。いちごのチョココーティングの芋けんぴ、芋栗南京興味ないっていつも言っている私がですよ、本当に心から絶賛しました。その店をこの日迷ってグランフロートさん大阪さんを歩いていたら見つけてしまって、はい、そしてラストのクワトロフォルマッジ、ラスト1枚になりましたので、ここで蜂蜜をかけていきましょうか。クワトロフォルマッジを扱われている店は蜂蜜をくださるところが多いですね。最後の味変デザートまでついていて美味しいですが、もちろんケーキが売りのお店だったらケーキも頼んでしまいますよ。私はケーキ好きです。蜂蜜とチーズってある意味甘いものとしょっぱいものを同時に食べたいという方の欲望を叶えてくださっていますよね。皆様は甘いものとしょっぱいもの、どういう組み合わせがお好きですか？まもなく食べ終わります。この日長居されている方も多かったです。割と平日だからか店内もまったりしていて、そう、このルクア大阪さんの地下はお買い物ゾーンもとても気になっていて、他の店も気になっているんですけども、まさかのもう1店舗実は気になっている店がありまして、フルーツが美味しそうな店で、そのフルーツが美味しそうな店はさすがに混雑していまして、今回作業もしたいしなということで、今回は断念してこちらに来ました。動画のストックの話に戻りますと、マリー・アントワネット様の話も出したいし、読書感想文も出したいという話を以前していましたが、あえてそちらは出せていないんですよ。感想文をまず書かなければいけない、割と長文になってしまうフラグを感じていますので、もう少々お待ちくださいといったものです。そしてスパイファミリーだったり社員賞は DVD が出たり再放送されるので、 DVD が出た後とか再放送の後とかの方が割といいかもしれないなといったことを今考えております。もしかしたら社員賞はもう少し早めに出すかもしれませんが、スパイファミリー確実に DVD 出てからの方がいいですよね。ここでネタバレしちゃったら DVD 購入しようと考えていらっしゃる方がちょっとなと。ちなみに推し活といえば、私11月6日が誕生日だったんですよ。11月6日の前日、大阪までまたケーキを買いに行っていたんですよ。その行き帰りの電車の中で、確か帰りの電車の中で朝霞マナト様の来年のスケジュールが告知されました。夕方5時モダンミリー再演おめでとうございます。とっても嬉しいですし、大阪公演楽しみです。楽しみすぎて来年行きますとか言ってますけれども、本当にそれぐらい楽しみです。
本当に話すことがなくなってきました。台本がなければ話せなくなってしまう陰キャな私、早く食べ終わってくださいと過去の私に訴えかけていたら食べ終わってくれました。ありがとう過去の私。ごちそうさまです。ハーフピザ本当に美味しかったですし、今度はトマトベースのピザを食べに行きたいです。丸、丸とつけています。ハートか丸、どっちが愛が深いのでしょうか？丸2つかハート1個、皆様どっちだと思われますか？そしてここで食後のカモミールティーが到着しました。このお店はイタリアンなのに、お茶も充実していた方かな？充実していた方で嬉しかったです。こちらのカモミールティーをしばらく飲みながら、作業の様子をお届けします。先ほども話しました通り、平日で周りにお店も多かったので、店内は相変わらずまったりしておりました。長居されているお客様も本当にいらっしゃいました。私が着く前からいらっしゃって、帰る時もいらっしゃった方とかで、店員さんもほとんど放置してくださっていて、長居意外と作業に向いたお店でした。はい、1時間耐久作業動画なども今後検討しております。こちらの手帳ですね、3つ3冊の手帳を用意してきました。1時間耐久作業動画なども今後検討しております。ほぼ無言で直撮りかコメント後入れ、どっちがいいと思いますか？大阪難波の作業カフェというものに行ってみたくて、その時はコメント後入れ確定なんですけども、おうち作業は悩みどころなんですよね。はい、手帳を書いていきます。まずはこのマイメロちゃんとピアノちゃんとウィシュミミルちゃんのシールを手帳に貼っていきます。こちらは2024年に使おうと考えていた手帳で、なぜ今回2024年の手帳が3冊もあるのかということはこの後に話していきます。まずは先にシールを貼っていきます。このミーメルちゃんのシール、新しいやつですよ。マジカル天使だったかな、マジカル戦士、マジカル戦士ですね。私は美少女戦士ミーメルちゃんって呼んでいるんですけれども、ラファリーさんとサンリオさんのコラボ商品です。皆さん美少女戦士になっていてとっても可愛いシリーズでした。アクリルスタンドも前回の誕生日動画でしれっと一瞬だけ出していると思います。このミーメルちゃん、1個しかないステーカーを1個しかない手帳に貼るのってほんと緊張しますよね。手際良さそうにうまいこと編集していますが、もうプルプル手が震えて、もうビクビクと貼っておりました。そしてこのカバーを取ったり外したりするのも、割と私はほんと不器用な感じで進めていたんですけれども、いかにもスッとやりましたよ、スッとやりましたよって、はい、かっこいい感じに編集しております。ミーメルちゃん着きました。ほんとはこの青い手帳に手書きのさやかちゃんとかを挟もうかなと思っていたんですけれども、このミーメルちゃんを見つけてしまった私、美少女戦士ミーメルちゃんと1年過ごしていきます。マイメルちゃんとミーメルちゃん、そう、アクリルスタンドがこの画角になるとさやかちゃんを撤去しざるを得なかったんですよ。割と危険なことになってしまったので、なので後半はマイメルちゃんとミーメルちゃんでお届けさせていただきます。そしてこちらのピンクの手帳にはマイメルちゃんとピアノちゃんのリア充なシールです。こちらもラファリーさんとサンリオさんのコラボの商品で過去のものになります。ミーメルちゃんもこのシリーズ行って、本当はミーメルちゃんとピアノちゃんかなとか考えていたら、割とやっぱピアノちゃんの横にはマイメロちゃんだよねということで、今回マイメロちゃんとピアノちゃんにさせていただきました。いや、マイメロちゃんをけなしているわけではないんですよ。ミーメロちゃんが最近好きすぎて、そしてピアノちゃん熱が上がってきたので、私熱が上がると本当わーって一本一筋になってしまうので、熱がただいまピアノちゃんとミーメルちゃん熱がとってもとっても強いので、でもやっぱりピアノちゃんの横はマイメルちゃんですよね。この辺原稿がないんです。何もなしで話しているんです。カミカミでほんとごめんなさい。はい、このマイメルちゃんとピアノちゃんを貼っていくのも緊張しました。さっき見ました、マイメルちゃんとピアノちゃんのシールの台紙は透けてるんですよ。透明なんです。可愛すぎてやばいなって思いました。可愛い。そしてこの透けているのでピンクの手帳に貼ることにしてよかったです。万が一私の気が変わってブルーの方の手帳に貼ろうとしていたら、割と合わなかったんじゃないかなと。はい、マイメルちゃんとピアノちゃんも可愛いんです。ピアノちゃんとマイメルちゃんって窓さやちゃん感半端ないんですよね。そう、私最近ピアノちゃんと一緒にいる時のマイメロちゃんが好きです。でもピアノちゃんってあーパパーあーちかなんかなんて言うんですか、羊の鳴き声そういう感じなんで、ピアノちゃんのモノマネって難しいですよね。羊の鳴き声練習したいです。したいのか私。うん、したいです。
ピアノちゃん好き。てか、マドサヤちゃんなんですよ。マイメルちゃんとピアノちゃんのこと、マドサヤちゃんって呼んでもいいですか？はい、というわけで完成しました。2024年はこちらの3冊の手帳とプラスもうあと2冊はあるんですけれども、そちらの2冊はまた後日手帳の動画でご紹介します。そう、2024年5冊使おうと思っているんですよ。どんなだ、私。もうすごい、もっと使われてる YouTuber さんとか見かけたので、5冊は普通じゃないですか。平均だと思います。というわけで手帳の作業を始めていきます。こちらは本当に何もない自由な手帳として使おうと思っているものなので、ほとんど何も書かれていない手帳を買いました。ごくごくシンプルな。なので早速やっていきます。手帳の作業をしながらそろそろ原稿を読んでいっていいですか？もう原稿ないと話すの本当やばい。私豆腐メンタルなんですよ。相変わらず高野豆腐メンタル目指すって言っていたんですけれども、高野豆腐メンタルへの道のりはまだまだ長く、まだ豆腐メンタルなので原稿をちょっと読ませてください。私手帳は書かない派だったんですよね。書くようになったのは YouTube さんの他のチャンネル様の影響で書くようになりました。楽しそうだし、予定を書くばかりが手帳のあり方ではないんだなと昨今の風潮で、昨今の手帳って自由帳みたいな感じじゃないですか。もしくは個人鑑賞用の SNS。 私手帳を書かなくなったのはきっかけがありまして、10年以上前の和王陽華様のどこかのインタビューを読んでからなんです。スケジュール帳は持たない、今を精一杯やりきるといったようなことをおっしゃっていたのに感銘を受けまして、納得しまして手帳を手放しまして、その時の解放感、未来も大事ですが今あっての未来だとは思いませんか？なのでただいま私の手帳の鉄則は1、スケジュールは書かない、過去だけを書く、かっこ目標ややりたい妄想は書く、2、楽しかったことだけ書く、かっこ仕事のことは気まぐれに書く、見返すと引きこもりさんみたいになっているレベルに楽しかったことだけを書く、この2つを徹底しています。なお YouTube さんを見て手帳を書くの楽しそうと思った私、2023年今年から始めた手帳の決定打はページムミメントさんとカレルチャペイクさんのコラボの手帳をロフトさんで見つけて、これ使いたいカレルチャペイク様の手帳使いたいとなったのがきっかけです。そちらの手帳もまた後日手帳の動画の方で紹介してみたいんですけど、割と身近な方々の名前を書いたりしてしまっているのでモザイクだらけになってしまうかもしれませんが、一応カレルチャペイクさんの手帳は紹介したいなと考えております。1年近く続けてみて、まず反省点、令和風に手帳を書いておりますと、とにかく1冊だと、さっきも言いましたけども、令和風に手帳を書いていると、とにかく1冊だけだとすごく作業がはかどったように感じるんですね。動画撮ったよとか小説書いたよとか、そういう作業、実際一つ一つの作業の進歩はそうでもないんですけれども、っていう落とし穴に落ちていたというところです。この日何をしたかという記録は手帳にもちろん残せるんですけれども、動画も執筆も手芸も全て同じところに書いていたので、もう手帳がびっしりって詰まっていたんです。ハードスケジュールみたいな人になってるよって。けど動画だけ、執筆だけ、手芸だけと、もし手帳を分けてみたとしたら、実はスカスカだったりするんじゃないですかって。2023年はびっしり詰まった作業記録を見て満足して、正直無駄にダラダラしてしまった時間が多かったなということで、2024年は5冊に手帳を分けることに決めました。この動画では3冊しか写っていませんが、手帳の動画を出すときは先ほども申し上げました通り5冊になっております。あと1冊にまとめていると書きやすい、持ち運びやすいっていうメリットはとにかく最高だったんですよ。ただ見返すとごちゃごちゃしていて、いつパスタ作ったかなとちょっと見返したいことがすぐに見つけにくいのも難点でした。で、1冊にまとめた反省を生かして、2024年はね、先ほども言った通りです。で、もう一つの反省点、ペンの色を今年2023年は一色にしてしまいました。いくら青が好きだからって青一色で描いて目がチカチカする仕上がりになってしまいました。目の保養だけど青一色で描くと視覚情報がチカチカするのと、あと見返した時に色一色だと見返しにくい要因にもなっていたかなと。2024年は多色使いします。 YouTube さんを見ていると文具の先生ですかっていうくらい手帳の書き方は皆様お上手ですよね。もう何年
年も続けていらっしゃるか、それ自体ご趣味の方もいらっしゃるだろうし、見ていて楽しいです。私の場合もちろん文具の先生ではないですし、手帳がご趣味でもないです。ただやりたいことは書くと叶うというのもあって、その効果も狙って手帳を始めているというのもありますので、ご趣味までにはできないですけれども、むしろゆるっと手帳を書いてみたいなといった方は、当チャンネルの動画参考になるかもしれません。文具もコレクションしていなくて、すぐに集められるものばかりを使っておりますので、そしてこのマイメロちゃんのピアノちゃんを貼り終えましたので、上に1月2月って書いていっております。この手書きしているんですけども、この後結局他のデザインに変えまして、これ全消ししたんですよ。こういう時に消えるペンを使っているといいです。消えるペン、皆様ご存知ですか？ロフトさんとか大きめの文房具屋さんにあるんですけども、ボールペンだともう間違えてそこでちょっと修正器とか使ってモチベーション下がるじゃないですか。消えるペンって本当によほどこつったりとか、あったかい手で触ったりとかしないと消えませんし、まあ、消えても修正できますし、消えるペンおすすめです。手帳初心者さんにしては。 YouTube さんとか見てると、あれ編集ですかね、すっごい綺麗な字で綺麗に書かれていて、ちゃんとペンで書かれているんですよ。でも編集じゃないか、消えるペン使われてなくって、一発書きってことはすごいですね。やっぱり何年も続けていらっしゃるんですよね、好きな方は。そろそろお気づきの方もいらっしゃるでしょうか。用意していた原稿をすべて読み終えてしまいまして、ただいま何を話そうって頭の中こんがらがっておりますが、まあこんがらがっておりますので、ちょっと手帳動画の予告などを話してもいいですかね。ネタバレになって手帳動画見られなかったら嫌だなって思いながら、どんな手帳動画にするかっていうのを話していきます。まず今年使っていたページムミネートさんとカレルチャペコさんのコラボの手帳を紹介しまして、そして2024年使う予定の5冊の手帳を紹介します。1冊目は完全に自由な心に思うことだったり、推し活コスメ、こんなことしたよというゆるふわっとした手帳をごちゃごちゃと書いていこうと考えております。今現在映像に映っている手帳ですね。そして2冊目はうさ姫制作日記、うさ姫に関することを書く手帳。そして3つ目は料理手帳、どんな料理をしたかとか、思いついたレシピとか検索してきて見つけてお気に入りに気に入ったレシピだったりとかを記録するものです。そして4つ目が執筆手帳、執筆の記録ですね。今日何々書いたとか、今日何ページ更新したっていうことを書くもので、それで5冊目が YouTube さんだったり声の表現とかに関することを書く手帳になっていきますので、自由な手帳、うさ姫さん料理、 YouTube さん声の表現、そして執筆と5冊の手帳に分けました。先ほども言っていたんですけれども、1冊のことにそれ今年全部書いていたんですよ。それは多忙みたいな人になって、私頑張ったって満足しちゃうなって、まあ、実際多忙というか実際それなりにバタバタはしていたんですけれどもね、なんかこう手帳がぎっしり詰まってると変に満足感を得てしまって、当チャンネルをご覧の皆様はご存知の通り、動画を放置してしまったりすることがありますので、どっかの手帳が空白になっていたらそろそろやろうっていうことを目安にするためにも、5冊あったら便利だなということで、今年は2024年は5冊用意することにしました。はい、頑張って1月2月って縁取りしているんですけれども、こちら全部この後消去したんですよね。でもまあ書く練習になったんじゃないですか。字の勉強みたいな、字の勉強してどうするんでしょう。英語の勉強した方がいいかもしれません。今日も割と横文字苦労しました。ページムミネットさんとかトリュフフンギ、本当はトリュフフンギって言わないといけないんですけど もう言えないからトリュフって言ってました。そして何でしたっけ、今回の店の名前メルカリストランティーノさんっていうのも言いにくいですよね。横文字本当やばくないですか、言いづらい。皆様横文字お得意ですか。そしてラストにおまじないをかけていきます。今から手帳におまじない、どんなことをやっていくかっていうのをこの後話していきます。ゆるい外出動画だからってトークまでゆるくなってきたよ私。でもゆるいのって良くないですか。私結構人のゆるい動画見るの好きなんですよね。はい、それでは完成しましたのでご紹介して、メルちゃん天使じゃないですか。青背景にメルちゃん、意外とだってメルちゃんってイメージカラー紫じゃないですか。まあピンクっぽい今回の衣装と青背景合いますよね、そりゃ。はい、マイメルちゃんとピアノちゃんのリア充のマンスリーです。可愛いです。目閉じてるマイメルちゃんと目閉じてるピアノあのちゃんも可愛いですよね。あんまり見かけないから。これはこれで配色すっごい気に入っていたんですけれども、ちょっと手書き感強すぎるなと思って、この後デザイン変更してしまったんです。10月、11月、ひなたんですね。
そして12月です。そしておまじないです。願望ってそうなりますようにって書くよりもそうなりましたありがとうございますって書く方が叶いやすいっていうのを聞きましたので、叶うかなワクワクします。本日もご視聴ありがとうございました。ひなでした。